本日11時25分ごろ、江戸地区正面のブルーインパルスの隣にあります F2 戦闘機2機によりますデモスクランブル発進を行います。さあ、スクランブルの後に音が鳴りました。スクランブルが発生されると、パイロットと整備員は速やかに後続に託してエンジンをスタートさせます。パイロットと整備員の迅速な動きにご注目ください。今回は離陸準備を終えタクシーアウトするまでを皆様にご覧いただきます。パイロットと整備員は1秒でも早く離陸するため非常に高い水温圧で離陸準備を進めています。航空機がタクシーアウトしました。皆様のご声援をご覧ください。スクランブルが発動されてわずか2分48秒。この迅速な動きは日本の様を支えております。離陸が整いました。本日はこれで第6飛行隊によるデモンスクランブルの展示を終了します。12時頃から福岡市はい、こっち見て、こっち見て、はい、チーズ。